研究は癌に関する研究を行っています。長いっすね。半分以下にした方がいいですね。なんかすごい嘘くさいんですよね。なんかこんにちは、旬ダイアリメンバーのことこです。今回は東大就活生のガチ面接企画を行っていきます。今回の面接官の方はおなじみのセカニチさんを呼んでおります。皆さんこんにちは、旬ダイアリおなじみのコアモテ面接官ことセカニチでございます。今日は頑張るぞ。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。福田コンサルティングの人事部採用責任者の瀬上と申します。よろしくお願いします。お願いします。では最初に、1分間前後ぐらいでいいので自己紹介をお願いします。大学は、東京工業大学の同じ生命理工学部に所属していました。研究は大学の時と現在も同じで、がんに関する研究を行っています。学生時代はサークルと、アルバイトに主に注力してまいりました。最近ハマっていることは、家の近くの天然温泉に通って、心も体もリラックスすることをしています。本日はよろしくお願いいたします。お願いします。学生時代力を入れたことに聞いていきたいんですけれども、研究の方で力を入れたことを教えていただいてもよろしいですか。はい、現在の大学院の話になるんですけども、がんの研究を行っていく中でマウスを用いた研究を行うことになったんですけど、そのマウスを用いた実験が自分の所属している研究室ではまだ誰も行ったことがなくて、他の研究室のマウスをよく用いている方にお願いして、実際そのマウスの飼い方だったり、マウスに細胞移植するんですけど、その細胞の移植の方法だったりとか、解剖の方法とかを伺って練習して、現在自分一人でできるようになりました。結構一人でやる内容だったんですか。今後もずっと続く実験ではあるので、初めの方はその先輩とかにも直接教えてもらいながら、一緒に見てもらいながらやってたんですけど、最近は一人で最初から最後までできるようになりました。他に何か研究で学んだことや何かあったりするんですか。学部の時と現在もそうなんですけど、毎週ジャーナルといって、その癌に関する論文の説明とかを受けるので、癌とかに関する知識は増えました。あと月に1回プログレスといって、自分の研究内容を教授や他の先輩たち同期の方に発表する場があるので、プレゼン能力であったり資料作成能力というものは身についていると思います。わかりました。研究以外何か力を入れて自分の財産になっていることとかあったら教えてください。はい、学生時代最も力を入れたことはバレーボールの練習です。バレーボール、はい、はい、高校まではバスケットボールをずっと6年間行っていたんですけど、はい、また新たなスポーツに挑戦したいと考え、バレーボールサークルに所属しました。そこで他の経験者のメンバーと比べて足を引っ張っているということを感じ、はい、もっと上手くなりたいと考えました。しかしそのサークルは人数が多く、練習日も週に2回と少なかったので、もっと練習時間が必要であると考えました。そこで別のバレーボールサークルにも所属し、さらに母親が週に1回通っているママさんバレーにも一緒に参加することで練習時間を増やしました。それに加えて技術不足だと感じた点については、そのママさんバレーに来ているその男性の経験者の方にお願いをして個別レッスンを受けました。またコロナ期に入ってからは練習がなくなったので、体力をつけるための走り込みや、母親や妹がバレーボールをやっているのでお願いして一緒に技術面の練習を行い続けました。そして最終的には現役最後の合宿においてチームで優勝し、20名の未経験者の中で未経験者 MVP を取ることができました。この経験から分からないことがあったら周りに頼りながら目標達成に向けて全力で努力することの大切さを学びました。ちなみにバレーボール以外に何か取り組んだことってありますか。一番長くやっているのはその家庭教師のアルバイトを大学2年生から現在まで3年半行っています。我々はですね、どういう時にポジティブなモチベーションの源を感じるかっていう情報と、ネガティブなこうモチベーションの源があれば教えてほしいんですけれども、はい、私がモチベーションが特に上がる状況というのは、自分がこうなりたいであったり将来こうなっている自分っていうのを具体的に想像した時です。先ほどの例に加えて大学受験の時もそうなんですけど、高校2年生の時にそれまで特にあまり勉強してこなくて、偏差値が55という結構絶望的な状況でした。そこで1週間入院したんですけど、その入院で結構いろいろ将来のことを考えるきっかけになって、そこで将来具体的にやりたいことは決まってなかったんですけど、いい会社に入って活躍したいという思いから、いい大学に入りたいという強い気持ちが芽生えました。そこからは1年間受験勉強に対して1ヶ月ごととか1週間ごとの目標を設定して、それをもう意地でもやりきるという気持ちで、辛い勉強したくない時があっても最後までやりきりました。その結果は第一志望に合格することができました。逆にじゃあこういう時にモチベーション下がっちゃうという
瞬間ってありますか？大学受験合格後だったり高校受験合格後っていうその目標を達成して次の目標がなくなってしまった時はモチベーションがあまりなくて特に何か努力するっていうことはできなかったです。ちなみに志望動機のこの話にも関わってくるんですけど今その人生に対するビジョンとか目標とかってどんな感じですか？私の人生のビジョンはヘルスケア業界の幅広い課題を解決したいと考えています。そのように考えたきっかけとしましてはもともと製薬会社だったり医療機器メーカーだったりその製薬会社の下請けの CRO 企業というものを志望していたんですけど、その説明会やインターンに参加している中で開発にも10年とか15年かかってしまうとか、はい、開発費も3億とか1個の薬にかかってしまうというようなさまざまな課題があることを痛感しました。そこでメーカーに入ってもそのような根本的課題解決をするにはかなり時間がかかると考え、その課題を根本から解決できるようなヘルスケア業界に対するコンサルティングに関する仕事がしたいと考えています。なんか興味を持ったきっかけってあるんですか？きっかけはその先ほど申し上げた製薬企業の課題を解決するためにはその臨床開発職として患者さんのモニタリングをするだけではその解決できないと考え、その根本的な解決をするにはコンサルティングが良いと考えたのがきっかけです。臨床開発職プラスヘルスケアに特化したコンサルティングを行っている企業があったんですけども、はい、そこのコンサルティングの業務の話を聞いてコンサルであれば根本的に解決できると感じたため、うん、興味を持ちました。なるほど、はい。数あるそのヘルスケア領域のコンサルティングの会社の中で特に弊社を志望してくださった理由っていうのをお伺いさせていただいたら嬉しいなと思います。はい、御社を志望した理由は3点ありまして、はい、まず1つ目が御社は少数精鋭で特にその幅広い分野の中で最上流のみのコンサルティングを行っているという点です。多くの総合コンサルティング会社ですと高級派遣のような形になってしまっている会社も多くあって、そうではなく課題解決という点に大きく貢献できると考えました。2点目が本社の部門でヘルスケア部門っていうのが新卒でもそちらの部門に希望すれば早いうちに参加することができると伺ったので私の夢を本社でなら叶えられると考え志望しました。3点目がグローバル展開を 65% もしているという点です。私のその夢として世界中の人々が病気で苦しむことのない世の中にしたいという思いがあり、そのためにはヘルスケア業界でグローバル展開しているコンサル会社である御社に最も興味を持ちました。ありがとうございます。面接となります。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは面接お疲れ様でした。面接やってみてどうでしたか？初めての面接だったんですけどすごい緊張して、事実と違うこともちょっと一箇所言ってしまったりパニクって、はい、パニクって、はい、今回は二次面接の手で合格か不合格か札をお願いします。はい、ではいきます。×です。一次だったら合格です。ありがとうございます。二次以降は簡単に言うと志望動機がわからないっていうところで、つまり内定を出しても蹴りそうっていうのが一番大きい。じゃあ上から順番にいきますと、まずいい面で言うと明るくて元気で、でしっかり目を見て話すんですね。他の学生って結構萎縮しちゃう人がめちゃくちゃ多くて、それは続けてください。はい、なんか本気度とか情熱とか伝わってきたんでめちゃ OK です。はい、ありがとうございます。でまず最初の60秒ぐらいの自己紹介に関して言うと、もうちょっと質問をしたくなるようななんかキャッチーな言葉が欲しくて、僕は天然温泉の話しか質問したくならなかった。僕も温泉好きなんで、はい、とかサウナ好きなんで、なので研究の話が突っ込みづらかったんですよ。すごい前提条件が分からなさすぎて、なんか質問しようにも質問できなくて、はい、何から聞いたらいいんだろうなみたいなふうに困ったんですよ。はい、なんで正直言うとここ質問してくださいねっていう落とし穴を用意してあげた方がいいかとか、いいなと思ったところはコミュニケーション能力のところで、そのプログレスで教授相手とか研究室の同期とか仲間とかに対して説明とかプレゼンテーションする機会が結構あってっていう話があって、だから説明上手いんだみたいなふうに思ったことがあったので、真面目な研究をしつつもそういうコミュニケーションの部分も明るく取れますっていうことが言えるのはすごいいいなというふうに思いますので、その話はめちゃくちゃいいと思いました。なので研究の話とそのプログレスの話を両立してぜひ伝えてください。で後ほどモチベーションとビジョンの話を質問したときに、ビジョンの話がですね研究とバレエで出てきてないんですよ。もっと分かりやすくこれがビジョンですっていうふうに言ってほしかった。バレエの話は、ね、長いっすね。半分以下にした方がいいです。やっぱ冒頭の部分ってすごい大事なんですね。最初バレエの練習って言葉が入ったんですよ。で練習みたいなビジョンがないんですよ。これなんでいきなり練習ってくると、何のためにじゃあそれやってるのっていうふうに思っちゃった。まず大きな目標これがあって、でそのための手段として練習してますって話なんで、それの順番がおかしいです。はい、
バレーボールの話に関して言うと、読んでる感がすごすぎて入ってこないんですよね、はい、ある程度のところで切るとか相手に質問させるとかっていうのはバレーボールの話でも欲しかった。研究の方で攻めた方がいいと思うんですよ。多くの ES で書いてるのがそのバレーボールとかバイトの話で、なるほど、研究の話あんまり書いてなかったので、それは武器捨てる感じがしてて、はい、せっかく研究してるのになんかそれを捨てるのはなんかすごいもったいないというか、次志望動機の話で言うと論理が飛躍してるんです。めちゃくちゃすごい嘘くさいんですよね。なんで飛んでるかっていうと実体験がないんですよ。後からそのインターンで社員さんの話を聞いてみたいなこの実体験が出てきたんで、最初にそれが来ないとすごい嘘くさい。絞り運も3点は、ね、正直、ね、多いっす。3点あるとやすごい抽象的になっちゃうし、だったら1点にして具体的に言った方がいい。はい、ありがとうございます。以上です、はい、これで面接は以上になります。皆さんも今の面接参考にしてみてください。セカニチさんの X の情報を概要欄に載せておりますので、ぜひチェックしてみてください。皆さんぜひフォローといいねお願いします。せーの、じゃあ